はいどうも、シークレットです。今回は前回エンジンオーバーホールしたこちらのハイゼットトラックなんですが、走行中にすごく嫌な異音がしだしたので、異音の原因を調べていきます。まずはこちらの異音をお聞きください。このようにうなるような音と、エアコンスイッチをオンにするとカラカラという異音もしだしました。シートを外し確認していきます。エアコンのコンプレッサーのクラッチ部分が壊れてしまっていて、そこからの異音が発生しているようです。当たり前ですが、これではエアコンが効かないので、真夏になる前に修理していくのと、せっかくなのでコンプレッサーがどのように壊れているか分解して中身を見ていきたいと思います。
す。